いってらっしゃい。いってらっしゃい。ここはずっと見てきてますね。危ない。了解です。あれおかしいです。なんか私たちの次なる舞台ですね。なんで逆で行く？なんか常識にとらわれてないバルキリーのせいで。そうだよね。あただ来た来た来たただ先輩よ。違いますよ。あーマジでおかしい。違いますってマジで。